3番サラ・ヒューズさん、アメリカ。 Number 3 representing USA、 サラ・ヒューズ。来年地元アメリカソルトレークシティオリンピックもそうですが、その次のオリンピックにも期待が大きくかかります。15歳のアメリカ、サラ・ヒューズ。ショートプログラムは第5位でした。ちょっと何か障害物があったんでしょうか。ゴミが落ちていました。改めて曲はミンクス、ドンキホーテ。杉森さん、彼女は15歳とは思えない表現力がありますね。そうですね。彼女はジャンプが逆回転になります。ダブルアクセル。これを練習では失敗していましたが、コンビネーション決めました。トリプルサルコ、トリプルループですね。3回転3回転のジャンプです。高度な技です。彼女はジャンプの力はどうご覧になってます？そうですね、非常にエッジジャンプの得意な選手のようです。はい、そう、つま先をつかないジャンプです。これも綺麗に決めました。ジャッジの前です。の方が振り付けもなさっているようで、非常にその辺のアーティスティックポイントが非常に上手になったと思います。そうですか。ここまでことごとく成功です。順位を上げることができるか、プレッシャーはありません。15歳。上げた足が綺麗なんですね。はい、ソルトレークシティオリンピックの次のオリンピックには今のクアンと同い年になっています。手の指の使い方が上手なのも彼女の特徴の一つです。スピンはどうでしょう。このスピンは背中のアーチが非常に綺麗だと思います。笑顔です。スタミナ十分の15歳。
大歓声、コーチの方もこうして喜ぶほどいい出来でした。サラ・ヒューズ、昨日は本来の力が出せなかったようなんですけれども。そうでしたね、終わった後顔がし、ね、表情が沈んでましたからね、はい、今日はこの表情です。昨日は興奮しすぎて何が何だか分からなかったようなことをコーチに漏らしていました。あ、そうですか。昨日はトリプルルッツとダブルトーループのコンビネーションを大会でやるのは初めてだったんだそうで、今鷲見さんがおっしゃったように非常に興奮をしてたんですけれども、自分でも何が何だか分からなかったという話をしています。ちょっとご覧いただきましょう。最初のトリプルサルコトリプルループジャンプですね。サルコループの3回転3回転のジャンプです。どんなところが秀でてるんですか。そうですね、2つともエッジで踏み切るジャンプのため非常に難易度が高いんですけれども、はい、それをこのフリープログラムで入れてきてるっていうところが素晴らしいと思います。あれですか、コーチの方の膝の上に乗ってるのかもしれない、それほどこう密着していますがさあ得点が楽しみです。ショートプログラムは第2位ですが、テクニカルメリット、うん、ドイツのジャッジは 5.7 をマークしました。あとはすべて 5.6、 表現力がどうでしょう。プレゼンテーション、こちら 5.7 が並びました。3人滑り終えてサラ・ヒューズ15歳トップに立って、以下現在マリニナ・ソコロワです。5.6 5.6 Thank you.